もう今日はちょっとご褒美でいいやと思って買っちゃった。そう、今日は自分を甘やかします。よし、これも後で食べます。はいはい、必要なものを剥いてって、はい、もうちょっとちゃちゃっと作っていきますね。はい。こんな感じじゃない。じゃあ今日は何を作っていきたいと思います。上手に作れるかな。もうそういうのもやりたいんですけど、もうちょっとじゃあ、ちょっと今日はね、体がねヘトヘトなので早く座りたいっていうその気持ちが勝ってしまっていてですね。そう、早く作りたいので、そうですね、ちょっともうじゃじゃっと作っていかせていただきます。冷凍って冷凍じゃないし、よいしょ、もうね。ちょっとできたすぎ。はいはいはい、オッケー。もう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 全然全然オッケーオッケーオッケー。全開かへん。よし、はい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 、カップぐらい使おうか。卵やろ。一人での手料理なんて卵や。なんで今そっち切ったんだろうね、私。下の方ね。もう頭が働いてないのかしら、私今。ね、今日あれだったのよ、あの舞台のね、おどんろの、そう、舞台今ねお稽古にしやっとるんですけれども、毎日そう梅坊さんのね舞台おどんろっていう、その舞台のねお稽古をね今日もしてきたんですけど、今日はね初めての衣装好きの投資だったんですよ。そう、でほんまに最初から最後までがっつりやったっていう感じの投資なんですけど、そう、衣装を着てみてね、発見することがやっぱりたくさんあって、これ潰すよね普通に。その手料理やばいなって思われてたらちょっとやばい。うん、でも潰してるよね。潰したの切りやすいんだもん。そう、でもなんか衣装を着たキャストの方々を見たらなんかすごいね、おーってなった今日。そう、すごい華やかだった。ちょっとこの包丁のさ、最近切れ味が悪くてさ、新
包丁もねあんのよ、もうお家に。そうプレゼントでいただいた包丁があるんですけど、使えよって話だよね。ちょっと変な切り方しちゃったやつ、細かく切っとこう。はい、オッケー。いいんだいいんだ、大体でいいんだ。で、大西はもうね、洗い物を増やすのが嫌すぎるので、全部まな板に溜まっていきます。そう、そういうシステム。何作ってるのって、何作ってると思う？今はあれよ、まあ、キャベツとピーマンとおネギ使ってるけど、なんやと思う？なんてまな板がたくさんなんだ。はい、オッケー。野菜炒めやって、でもここでね、お肉も登場するんですよ。はい、え、なんかめっちゃ水溜まってて、そんなことある？取っ手のところに水がすごい溜まってた。で、なんか新しいタオルを召喚します。あ、当たってる人いるね。正解は、本日はホイコーローを作ってます。いやもう、じゃあまたか。美味しいよね、ホイコーローって簡単にできるしさ。まあ、あの御社クックドゥ先生に頼ってるんですけど、いつもクックドゥ大先生がいるからね、簡単なんです。しかもさ、なんかホイコーローってさ、なんか豚バラ肉って書いててさ、で豚バラ肉買おうと思ってんけどさ、これ何肉っていうやろ、なんか豚バラじゃない豚肉がさ 20% オフだったの。だから普通のお肉にしちゃった。そう、いいよね、薄ければ何でもいいんだよ。ここからコメント紛れやすいよ。あ、そうだ、紛れだね。こま切れって何でやってんの？美味しいのに。しかもさ、こっちの方がさ量が多くてさえ、そう、量が多くて、なんか細切れじゃないや、豚バラ肉なんか量少ない気がしてさ。そうなの。はいはい、レッツゴー。はい、お疲れです。はいはいはい、
ますまぎれはランダムだから安いって。あ、そうなの、いいじゃんね、それだけで安いのが。ちょっとお肉を吸出するよ。もう君たちは上に登ってきていい存在なんです。そんなに潜ってたら硬くなっちゃうでしょ。もうあなたたちは上に来てほしいんです。ちょっと火緩めにしといて、おいしさ最近何でもさ、あ、ちょっと待って、フクドゥ先生はいつ入れるんだっけ。あ、でも長ネギに火通ってからやったらまだだわ。これ最近何でも蓋するようになった、落としくて。なんかこれしたら柔らかくならん？肉も野菜も柔らかくなる。いいよね。ちょっと疲れたね、やっぱ。それ一人前なん？一人前ってさ、一人前じゃなくない？なんか三四人前やってさ。ちょうどよくない？うんちだけ？うんちが食べ過ぎ？まあ残ったとしてもなんかね、食べれるからさ。そうなの。そう、後に食べれるじゃん。そう、あんなやからがっつり一人分だけって、お店そんな。味噌汁ぐらいかも、作るとしても。ね、一人分作る方が難しくない？なんか。そんな毎食毎食さ、一回一回丁寧に一人暮らしでさ、お料理するってなかなかね。さそうじゃない。ほんまに、なんだろう、すごい丁寧な方はそうするかもしれんけど。うん。もうちょっと。あー、お腹すいた。晩ご飯はホイコーロだけなんて。だけって何？十分じゃない。で、もし配信なかったら、だってもし今日多分コンビニとかにしてるもん。そう、疲れた。なんかね、久しぶりに体がなんかヘトヘトしてるよっていうのをなんか実感してる。うん、でなんか1月2月がさ、まあお仕事とかもちろんあったけどさ、
なんか久しぶりにこうヘトヘトしてるって感じがする、うん、疲れた。明日朝早いからさ、単純にそう。明日でも多分朝せえへんと思う、大西配信だから。みんな寝て。そう、どっちでもいいねんけど、朝しても。そうね、でも明日多分お昼頃とかできるのよ、12時とかで。夜も多分明日カウントダウン TV だからさ、そう、新曲初披露で、夜も多分10時ぐらい、今日ぐらいからならできると思うから、そう、そっちに回そうかしらと思って。うん、そうね、今んとこ一回もお昼やってないからさ、お昼にもしたいなと思って。明日って何曜日？月曜日。あ、ちょうどいいや、みんなお昼時間帯のお昼休みにじゃあ見に来て。長ネギがいい感じです。先生ってさ、素晴らしいよね。だってもうホイコーローの作り方クックドゥしか知らんもん。ホイコーローってどうやって作んねやろ。リアルにこういうさ、クックドゥとかをさ使わん作り方とか。本当便利だわ。よし、オッケー。あと盛り付けるだけです。クックドゥ使わないとめちゃくちゃいろいろ調味料必要な気がするってね。ほんまそうやと思う。多分いろんなもんいるよね、ほんまに。よいしょ。全人類の味方よ。あ、全部食べれそうだな。あ、お、殻になるんじゃない？よし。オッケー。よし、あとはちょっと用意するだけだから。なんちゃらと豆板醤、オイスターソースと なんちゃらかんちゃらと、ニンニクとガラスープと水溶き片栗粉で形になるねって。もう大変じゃん。ほんと浄水器って便利。見える？見えないね、そんな。浄水器って便利。よし、ついてこい。
座れた。足が。ああ。疲れたね、今日も。よいしょっと、みんなもう疲れ。切ない声が出ちゃった。ちょっと絶妙に。あ、こっちなら届く。よし。よし、ということでいただきます。あー、もうお腹がペコペコだ。よいしょ。ドン。美味しそうじゃない。ソース溜まってる。いただきます。うん、うん、最高じゃん。クックドゥ様様様です。うん、本当にもう本当に、うん、うん、もう本当に幸せ。何？もう最高。みんなご飯食べた？なんかさ、ご飯食べるときにさ、大西はさ、こう一回ね、こうおかずとかをお米の上に乗っけて食べたりするのよ。でこうやって、そう、まあ行儀で言ったらあんまりよろしくはないやろうけどさ、でもお米さを全く汚したくない人って絶いるやん。なんか私ん家でやっててんけどさ、それ昔。私ん家って知ってる？アニメで、それやってて、私ん家のお父さんはお米を絶対に汚したくないねんって。うん、そう。でもお兄はそう、ご飯の上に一回乗っけたりとかして食べるのが好きなのよ。そう、私んち大好きでさ、ほんまに。信じて思うよね。なんか最近さ、私んちじゃないけど、あれなんていうアニメやったかな、 2,3 話ぐらいまで見たの。なんか見たくて、その時でも軽いやつが見たかったのよ。なんかこうドラマとかそういうのじゃなくて、なんか可愛いアニメが見たかったの。なんかね、ちっちゃい男の子が一人暮らしする話やねんけど、まだ2,3話までしか見てなくて、
小太郎やったかな。うん。なったかな。実写の見たって実写やってんのあれ。ドラマあったねって、あマジ？そう、それのアニメを最近さ見っけてさ、小太郎が一人暮らしみたいなやつって、あそのまんまやな、それかも。うーん、じゃあそれや。意外に重い話ですよねって。待って、言わんといてほしい。まだそれ 2,3 話しか見てないから。そう、電車の移動中とかにさチラッと見てってさ、マジ？え、ちょっと落ち着いたらまた見よう。なんか大西はまだそれのちょっと いかちいおじさんが出てきたところまでしかまだ見てない。おいしい、おいしい、おいしい。ラルムって何ですか？曲やって確かに曲でもありそうやもんな、ラルム。うん、ラルムっていう雑誌があるんですよ。そう、めっちゃ可愛い女の子が載っている雑誌。そう、それの今レギュラーのオーディションを争奪戦、そうっていうイベントをしてて、そうだからラルムと大西を掛け合わせてラルムにしてか。お茶碗大きくない？大きい？そう？うん。な、大きいぐらいがちょうどいいよ。うん。うん、うん、お箸が猫さんやってよく気づいたね。このお箸お気に入りでずっと使ってるの。ここにもいる猫下に。かわいくない？そう、このお椀とこのお箸がずっとお気に入りでずっとこれ使ってる。しゃもじ猫じゃないって。しゃもじは猫じゃないの。ピーラーが猫あの皮むくピーラーは猫。どこに売ってるのって。うん、
どこに売ってんのやろ、全然覚えてない。どこで買ったんやろ。もらい物って、うん、自分で買った。めっちゃ可愛いと思って買ってんの、これ。どこで買ったかは覚えてないけど。そういえばスポンジも猫だったねって。そう、うん、ちょっと猫系多いのよね。玄関マットも猫。ね、そう考えたらなんでやろ。そう、まあでも実家で猫飼ってるからさ。でも言うて犬も飼ってたこともあるしね。でもなんか猫が多いわ。あれ食べたいね、ピーマンの肉詰め。うん、でもあれ作るのちょっと時間かかんねんな。うん、しっかり美味しいよねって。ね、ピーマンの肉詰め大好き。作るのはちょっと手間かかるけどさ。でもあれさ、外でのさ定食とかでも置いてないやん。ピーマンの肉詰め定食ってあんまなくない。だからさ、あんま食べれる機会がさ、もう自分で作らなくなくてさ。食べたいなって思うんだけどさ。前に冷凍で売っていたようなんて。冷凍で売ってんの？時代ってすごいね、本当に。何でもあるよね。何がある？冷凍。何でもあるけどさ。大西よく買うの冷凍ブロッコリー。そう、あれ便利なのよね。冷凍のラーメン、チャーハンでさえ冷凍ありますもんね。冷凍のチャーハン美味しいって。美味しいよね。おいしゃま、チャーハンに関してはあんま冷凍チャーハン食べたことないけど。冷凍巻き寿司やって。巻き寿司もあんねんや。あ、でもあるよね、なんか韓国の巻き寿司みたいなのこの間売ってたわ、スーパーに。
キンパってそう、それキンパ、冷凍のキンパ売ってた。うん。昔オンニシンチにあれよくあった、冷凍の、いや嘘、冷凍じゃなかったな、あれ多分何でもない冷凍の肉まんあったでって言おうと思ったけど、あれ多分冷凍じゃなかったな。うん、うん、ね、冷蔵やった。冷凍もあるんですよ。まあ確かにね、冷凍もあるんだけれどもね、肉まん。はあ、いい感じにお腹がいっぱいになりそう。うん。このコップフランフランって、うん。このコップはね、フランフラン。ね、こういう色好きなんです、緑っぽいの、深い系の緑が好きで。あとお家はほとんどグレーなんですけど、グレーか茶色かみたいな。そう、うん、そんな感じの色が多いです。汁物はないのかなって。うん、なんかメンバー来るってなったらちゃんと作るけど、一人だからさ。そうなのよ、なんか一人暮らしのご飯って難しいよね。っていうのもさ、モチベーションがそんなないやん。自分のためだけに料理を作るっていう、その原動力っていうの、その動く心がそんなんないのよ。誰かのために作るとかなら、なんか難しいのでも、なんか時間かかるのでもできんねんけどさ、この今自分の一人だけのため、このねってなると、ええわってなる。大西そんないろんな種類のおかずなくてもご飯全然ずっといけるタイプやからさ、そう、どんぶり系とか好きやからさ、むしろいろんな種類あるってよりかは、なんかこんな感じに丼っぽくして食べるの好きやからさ、うーん、メンバーって今まで誰が来たって。このうち結構来てるよ、最近は全然やけど。誰が来た、うん、卒業したメンバーもいっぱいいるけど、まあでもまずハマセリでしょ。現役で言うと、あと服部も、仰天、織田、マリア、高橋、あやね、
あーでも現役やとそんぐらいかも。先輩はって、先輩ユーナーさんしか呼んだことない、うん、ぐらいかな。唯一の卒業生合わせたらもっといるかも。あ、七瀬まだって、七瀬来た、ごめんごめん、七瀬もお家来たことある、うん。うん、ユナと何話すん？うん、最近、まあ、最近はそもそもメンバー誰も呼んでないからあれないけどさ、先月一回ハマセリ来たぐらい。ひとまずごちそうさまでした。おいしかった。幸せ。わ、いちご食べたいけどちょっとお腹いっぱいやから、やーすも、ああ。うわー、これ幸せやな。落ち着いた。ありがとう。でもいろんな、何話してんやろね、ユーナーさんと。何を話してたんやろ。普通の話よ、でもね、覚えてないぐらいから多分本当に普通の話やと思うけど、うん、同い年でしたっけ。そう、先輩、大先輩だけどね、そう、同い年。うん、チーム4の話とか、うん何の話してたんやろうね。なんかユーリとは4の話ちょこちょこしてたけど、趣味とかは、趣味の話したことないな多分。うん。大西が趣味ないからさ。そう、そもそもなのよ。なんで七三呼びなんですかって。でも大西先輩はさん付けよ先輩はさん付け、いや本当ユーリだけ今呼び捨てなだけだから、うん、そうね、基本はさん付けかもね。そうね、基本はね。大西って後輩からタメ口されると怒るって、怒るように見える。怒る、じゃあやめて、みんなタメ口使わないでもらっていいですかいいですか、ちょっとそんな気やすくやめても、大西ちょっとそういうの怒っちゃうんで、ちょっとやっぱそういうのは
もうやんなっちゃう。なっちゃう。大西先輩ですよね皆さん。大西まで敬語になってもうた。でも怒んないな、むしろね、昔はずっとさタメ口で喋ってって言ってたけどさ、後から入ってきた子とかにもね、でもそれはそれでね多分難しいと思うからさ、まあ今はその無理強いは専用になったけど、うん、ね、話台風に話してもらえたら一番いいよね。タメ口で喋る後輩がいるって、ひなことミッサーぐらいかな。みんなねちょっとずつ敬語使ってるなーって感じやな。ハッツヒカルンとかもそうやし、うーん、そうね、かあ、みんな福留ちゃんはって、福留は敬語やな。ほんまちゃんとは言ってくれるけど、みんなからどういう風に呼ばれてるって、メンバーももちゃんか大西、もうどっちか、どっちかやな、ももちゃん大西、まあでも大西がさ自分のことを大西って言ってるからさ、ももかとか呼ばれないのかって、ももかって全然呼ばれへん、家族からも呼ばれへん、家族はももちゃんとかももとか、ももかって呼ばれること本当にめったにない、ももかちゃんとも呼ばれへんし、大体外行ったら大西ちゃんが多いからさ、大西、そう、大西ちゃん大西ちゃんって、そう、ももちゃん、ももちゃん、そうね、ももちゃんか大西か大西ちゃんとか、そうね、そんな感じかも、マネージャーはなんていうのって、マネージャーさん大西ちゃん、全員大西ちゃんだと思う、うん、誰一人大西ちゃん以外いないと思う、多分マネージャーさんとかは、うん、それか大西さんとかかな、大西ちゃん大西さんとか、そんな感じかもね。自分的にどっちのが好きって呼ばれ方を気にしたことがないけど、でもももかちゃんって言われるとちょっとんってなるよね。なんやろ、新鮮な感じはすごいするけど、あ、ももかちゃんか、あ、自分ってももかちゃんかってなんか新鮮な感じはする。あ、あ、大西、あ、ももかちゃん、あ、あ、ももかちゃんってなる。そう、うん、なんかちょっとなんか変な感じがする。うん、
そうね、あ、そう、朝さ、大西ね、ちょっと過ぎちゃったからね、時間。まあまあ、でも続きでやったらしんどい、みんな。しんどい、しんどかったら一旦切るけど。本当に大丈夫。じゃあこのまま続けちゃおうかな。その余った4分を大西はお風呂を洗う時間に使うね。ありがとう。お風呂洗いの時間にして、今日はもう体のもうマッサージしまくりたいと思ってるから、お風呂の中でちょっと湯船をしっかり食べてしっかり使っていきたいと思います。明日もちょっと早いからね。うん、4分ね。そう、11時56分に終わるってことって。 Yes, I do。 うん、明日も7時って。いや、ん、ちなみに55分よって。え、今なんて何時。あ、びっくりした、もう終わらなあかんのかと思った。11時かと思った。ちょ、イマジンさんが褒めてるよ、やって。何で、何で、なんて。え、ツイッター見てって。見れない、携帯使ってるから見れない。iPad、 iPad ツイッター入れてない。え、なんて書いてるの教えて。インスタどうなったのって。そう、それをね、次の枠からしようかなって思っておるよ。そう、あと5分後からするね。そう、たくさんね、そう、質問来ててありがたい。ほんとごめんね、先に推しがご飯食べちゃったからね。そう、10時から12時までの間にするって言っちゃったけど、ごめんね、1時間丸1時間ご飯食べちゃった、申し訳ねえ。え、え、何何、え、大西ならいけるとあの時思った自分を褒めてあげたいと、え、今日の年で改めて思いましたって。え、待って、大西泣いちゃう、そんなん言われたら。え、無理無理無理、どうしよう。本当に書いてる？ちょっと待って、もうね、え、涙出ちゃう。ちょっとそれは嬉しすぎる。どうしよう。え、やばいやばい。嬉しい、ちょっとどうしよう。え、ほんまに思ってくれてんのかな、気使ってないかな、大丈夫かな。ねえ、それは嬉しいわ。どうしよう。ねえ、もうなんか、あとでリップしてって。やだ、恥ずかしいもん。リップできない、どうしよう。
できないよ。あさって会うから。でももう直接お礼言うのも恥ずかしい。ちょっと一旦ランキングの方読むわ。うん。嬉しい。もうやばい。またこのことも後でちょこちょこ話してっていい？よし、じゃあランキングの方を1位の方から呼んでいきます。いきますよ。1位ハギハギさん、ありがとうございます。イエイ。そして2位がケイジさん、ありがとうございます。イエイ。そして3位がマカロニ48さん、ありがとうございます。イエイ。そして4位がコバットマーク大西よしさん、ありがとうございます。イエイ。そして5位がタクケンさん、ありがとうございます。イエイ。そして6位がラムチャさん、ありがとうございます。イエイ。そして7位がとち太郎さん、ありがとうございます。イエイ。そして8位がひよよさん、ありがとうございます。イエイ。そして9位が、ワンサさん、ありがとうございます。イエイ。そして10位がカホアットマークニコーさん、ありがとうございます。イエイ。そして11位がゆりえアットマークももちゃん今日も好きだよさん、ありがとうございます。イエイ。そして12位がボスブラックさん、ありがとうございます。イエイ。そしてラスト13位がラオアットマーク大西軍さん、ありがとうございました。イエイ、ありがとうございます。ということで、じゃあちょっとね、時間空けずちょっとこのまま戻ってきたいと思うので、そのまま待っててのまま待ってて。2.8 秒で戻ってくる。数えといてな。いくで。いや 2.4 でもいけない。いける。いける。いける。いくで。